それぞれの皆さんのふるさとが頭に浮かんだことと思います。本当に素晴らしい演奏ありがとうございました。さあ、本日このステージにはご出演の皆様お揃いでございます。それでは主催者でございます宮崎ヒューマンサービスより感謝の気持ちを込めまして花束の贈呈でございます。代表いただきまして山内達也さん、そしてジョイクラブミュージックアンサンブルを代表いただきまして宮古城出身の中津茜さんに受けていただきたいと思います。どうぞお進みくださいませ。もう本当に素晴らしい演奏ありがとうございました。ありがとうございました。今日は素晴らしい演奏でこのステージと会場が一つにつながったような気がいたします。皆さんいかがでしたか？ありがとうございます。皆様の活躍ますます期待しております。第1部素晴らしい演奏を聴かせてくださいましたバイオリン山内達也さん、そしてチェロ井尻健人さん、そしてピアノは小坂井香織さんでございます。